Hallo und herzlich willkommen wieder zurück bei Zenless Zone Zero, Tag Nummer 7. Und damit endet auch der Neustadt-Besichtigungspass. Wir fangen wieder ganz klassisch an. Wir gehen zum Kiosk, unsere Rubel losholen. So, dann gehen wir uns Nudeln essen für heute. Wobei, ich muss mal prüfen, ob... ist das nur einmal in der Woche oder... Keine Ahnung. Wie auch immer. Wir nehmen natürlich mit dem Buff auf Elektro. Wir gucken uns die schöne Animation der Nudeln an. Scheiße, hab ich kein Getränk mehr hier. Ich kann mein Wasser noch trinken hier. Meine Straußen ist es so schön kühl und hier drinnen ist wieder die Hölle. Scheiß PC, der hitzt hier viel zu viel. Was hatten wir noch nicht? Schwarzteelatte. Mensch, die Animation gibt mir so Bock auf Kaffee. So. Schwarztee, ja, bla bla. Was fehlt uns denn noch? Schließe Einkampf in Höhe 0 ab. Brauche 60. Ja, das ist ja kein Problem. Wir gehen sowieso jetzt zu Hiva. Hier. Nekomiya, was braucht sie denn? Nee, Quatsch. Den habe ich. So geht das mit dem Herstellen. Ich dachte, es würde eine separate Station geben für das Herstellen. Aber das ist natürlich interessant. Von denen brauchen wir 7, oder? Was 7? Bam. Und dann verstärken. Die haben wir ja aufgelevelt. Wie sieht's hier aus? Davon brauchen wir 10. Hä? Warte. Herstellen. Ah, wir können nur 9 Stück machen, das heißt, es würde nicht reichen. Reicht es denn für Nicole? Ich glaube, bei ihr reicht es. Wir brauchen nur 7. Natürlich reicht es nicht. Gut, dann werden wir... wir brauchen einmal die blauen...
für Munition und die blaue mit Hammer. Das ist für zum Aufleveln. Geld haben wir noch genug. Wo habe ich die noch gebraucht? Ach stimmt, das war bei den Attributen. Das bedeutet, wir brauchen Hammer und die hier. Da schmeißen wir noch einen rein. Dann kostet es gleich teurer. Auf geht's. So, dann gönnen wir uns direkt das Upgrade. Ich brauche hier das hier. Warte, hä? Nee, die ist richtig. Du wirst ausgetauscht. Der hat 600, der hat 700 im Griff. ターゲット確認。まとめてやろうよ。私の番だ。Yeah.
So, dann können wir noch Nicole aufleveln.
Interview Familien und Liebe. Nein, wir haben keinen Liebesfilm. Dann schmeißen wir den rein. Nee. Wie weit geht überhaupt der Pass? 50. So. Bevor wir hier aber die Story weiterspielen, haben wir im Prolog noch was zu erledigen. そんなに痛くして、らしめてやるぞ。やっ、やっ、やっ。
Gut, hier muss ich mich trotzdem anstrengen.前方に自立補助ユニット重装ストライカーエーテルシールド生半可な攻撃なら弾いてしまう背面から叩いて。
ぶりは下がってて。ターゲットを排除する。光栄に思いなさい。逃げられないぞ。
でも食らえ。そんなに痛くしない。私の番だ。とあーこっちだ。ほい。Das war sehr knappe Kiste. Fakt mit dem. ターゲットを排除する。これでも食らえ。
逃がさないわ。最大効率Jo, der hat ja richtig heftige Kombos drauf.
ちゃんも戦闘の方もよろしく。あんたかりんちゃん、余計なおしゃべりはなしって言ったけど、別に一言も喋っちゃダメとは言ってないぞ。そうだったのですか。すみません、勘違いしていました。ターゲットを排除する。10倍返しよ。ターゲットロックオン。ちょびっとだけだが後悔してきたぜ。リリー集中して、プロ騎士が来るまで持ちこたえればこっちの勝ちよ。レンジャー、私に排除する。最大効率。
せてあげる。おお、ニコ、私がやる。回避成功。当たんない。クロスファイア。複製する。任務続行。いいよ。よう。Der war definitiv schwieriger. So, dann letzter Fight.指示に従おう。サンダー、
So, ich denke, dann können wir jetzt mit der Story weiterführen. Aber ich denke, bevor es jetzt mit der Story weitergeht, ich guck mal, ich hätte eventuell vielleicht noch eine Stunde zocken, je nachdem, oder vielleicht nur noch die Mission machen. Aber vorerst gönne ich mir noch eine Kippe. Also, gönnt euch eine Pinkelpause, holt euch was zum Snacken. In ein paar Minuten geht's weiter. Thank you.
Thank you.
Thank you.
So, denn ich bin wieder zurück. Gibt's wieder etwas Story? Master, 無事ターゲットが存在するホローエリアに到達しま、廃棄された工事現場に指定された廃材。ここは撤去待ちエリアの表層。深部へ通じる有効なルートを測定中。フェアリーの測定が終わるのを待とう。右側のルートを行こう。通じるルートの測定が完了しました。障害物だらけじゃないか。目的地までの道が塞がれている箇所もある。マスター、処分可能な目標ポイントを優先してください。操作で
雷のよ対象物。マスター、工事現場の廃棄物処理を開始してください。こんなにたくさんあるなんて。まあいっか、これも報酬のため。1つ目のエリアを空にしたね。お見事。警告、異常に活発な目標を検知。敵がいるのかい？あれが手に入れば。同意。該当ターゲットの追跡をお勧めします。マスター、操作のマスターがお楽しみ。今月の対象論理コアはプラグインの中、対象論理コプラグイン中止。警告。まずい、また動き出した。マスター、移植さ対象提案。私は くれぐれも気をつけるんだよ。プレープレーマスター。
去作業が必要な最後のポイントをマークしました。障害物に対し爆弾を惜しみなく使いましょう。これまでの2回警告、動くい。リン、お帰り。それとお疲れ様。今空いてるかい？君にちょっとした用事があるんだ。実は今日話したいことが、まず一つ目、うちの今月の収支について。違うのお兄ちゃん、確かにカプセルトイをいっぱい回したけど、あれはカプセルトイ。何のことだい？こっちは真面目な話をしているんだ。まずはさて話を続けよう。ビデオ屋の経営に関して特筆すべきことはないかな。今月の収入はいつもと大して変わらなかったからね。変化が大きいのは僕たちのプロ棋士事業の方だ。インターネットで作った新しいアカウントはまだレベルが低いからか、稼げる依頼がなかなか来なかった。今月の収入は以前の3分の1にも満たない。補足、現時点で受けられる依頼の中から私が最も収益の高いものを選出したことで、あなた様の収入を 32.21% アップさせることに成功しています。その収入金額はインターネットにおける既存有手柄をアピールするのはまだ早いよ、フェアリー。今から君の話をするんだ。
実はフェアリーが原因で今月の電気代が。フェアリー、どういうことかちゃんと説明して。すみません、よくわかりませんでした。こういう時に限って人工無能の振り返り。君が HDD を制御できるのをいいことに、ほぼ24時間フル稼働させたからこうなったんだ。今月分のローン払えるかな。そうだね。でもこういう時ほどお金に目がくらまないように気をつけないと。まさにこれが二つ目の話なんだ。さっきインターネットを介して高額の指名依頼が舞い込んだ。だけど具体的に何をしてほしいかは一切書いていなくて、詳細は DM で送るときだ。僕たちのアカウントはまだレベルが低いし、これといった実績もない。そんな僕たちをこっそり指名するなんて普通じゃないだろう。依頼人には何か企みがあるのかもしれない。ただでさえ近頃はインターネットを使った詐欺が横行しているんだ。いっそ誰だか分かればいいけど、そんなの無理だもんね。だってインターネットは匿名フォーラムだし、ユーザーの個人情報なんてトップシークレットでしょ。異議あり。この指名依頼には依頼人の身分に関する隠された情報がある可能性があります。身分に関する隠された情報。依頼元のインターネットアカウントは投稿の前日に新規作成されたものです。アイコンには明確な被写体のない低解像度の画像が使われています。ネット上に類似する画像がないため、これはユーザー本人が撮影したものと推測されます。全都市のストリートビューおよび地面の原材料データと照合した結果、この写真に写っている場所はヤヌスクの境界に位置する現旧都地下鉄改修プロジェクトの工事現場と一致しました。うん、待てよ。そういえば僕たちがビジョンの悪事を暴いた後、地下鉄改修プロジェクトの競争入札は仕切り直しになったんだったね。今回の請負を勝ち取ったのは。普通の市民が地下鉄の工事現場に行くってこともなさそうだし、依頼を出したのってもしかして白銀重工の人だったり。マスター、現在とあるチャンネルのテレビ番組にて白銀重工の関係者がゲスト。分かったよ、リン。それならその番組を。What the fuck, was soll der Ofro? Der eine pennt hinten. Leon-kun, das ist eine Namenmutter. Ich will nicht mehr schlafen. Leon-kun ist nicht mehr.しょうがない、僕が今日のゲストを呼ぼうかな。白なんとか重工の安藤お兄さんだよ。どう？もういるっつってんだろ。これとギだよ、ギ。白ギ重工。さ、安藤お兄さん、僕と一緒に今日のテーマを発表しよう。白ギ重工バーサス
スピジョン、地下鉄回収プランクラベ。おい、なんかの手違いか。こんな難しい話、子供にわかるわけねえだろう。僕は白銀重工の回収プランが優れていると思いますね。白銀重工の最大の武器はズバリ技術力です。彼らが独自開発したフォロー用知能重工業機械はエーテル侵食に耐えうる性能を持つので、フォローの中でも安全に作業を進めることができます。つまりフォロー内の古い地下鉄施設をうまく再利用できます。そうすれば爆破作業を行う必要もなくなります。ビジョンのプランに比べればコストを 21% も削減でき、環境への影響を 53% も抑え、施設の利用率だって 75% も。おお、なんだ、詳しいじゃねえか。うわぁ、白銀重工ってすげえ。こっちの方がいいじゃん。俺は最初からそう思ってたぜ。白銀重工の方が優れてる。そ、利用者の立場になって考えてみるか。未来の乗客たちが求めるのは完全リニューアルされた安心安全な地下鉄システムだとは少なくとも。古い地下鉄を強引に改造したよ。レオン君、いつの間に子供たちの席に。おい、戻ってこい。古い地下鉄施設を再利用、確かにリーズナブルで環境にも優しいプランに聞こえるがおね。膨大な時間がかかる点を、白銀重工の工事車両は本当に最後までホローの中で稼働できるか。白銀重工のプランは金欠がゆえの付け焼き場に過ぎないが、どう考えてもビジョンの爆破プランの方がより安全かつ合理的が。うわ、ビジョンってすげえ。こっちの方がいいじゃん。俺は最初からそう思ってたぜ。さっきと言ってることがちげえぞ。口約束の安全を信じろと。ビジョンはコスト削減のためなら一般市民を犠牲にすることも厭わない最低な会社ですよ。最低な会社、ちびすけが知らないだけが。白銀重工だって数年前お騒がせな不祥事を起こしたことがあるが。おい、どういう魂胆で言ってやがる。どうどう安藤君、子供たちが怖がっちゃうがおよ。いちいち喋り方がうさんくせんだよ。着ぐるみなんぞに隠れてねえで裏の顔を見せやがれ。そんな中身もら…いやだな、安藤君。僕に裏の顔の…裏の顔があるのはさ、建設会社の経営を隠れみのに大金を持ち逃げしたどっかの社長の方じゃないかい。やれやれ、スタジオは大荒れだ。こんな番組がお茶の間に流れるなんてね。けど意外だな、白銀重工は世間からの評判もいいのに未だに黒歴史を掘り起こされるなんて。この地下鉄改修プロジェクトを軸にあと一二悶着はありそうだ。マスター、指名のあった依頼人から DM が届きました。向こうから連絡が。皇帝、 DM の一部に生きるか死ぬかを迫られる内容を検出。ただいま読み上げ。パエトーン、俺らに力を、恥を忍んで言うが、俺らは今生きるか死ぬかの瀬戸際だ。
力を貸してくれ。頼れる事情が事情なんでな。依頼内容をここに書けば一発でこっちの正体がバレちまう。つうことでここは一つ差しで会おうや。明日の朝5時に六分街の交差点に来てくれ。頼む。フェアリー、次からは生きるか死ぬかを迫られている対象をしっかり説明してくれると嬉しいな。うん、 DM を見る限り依頼人は本当に切羽詰まっているみたいだ。それに正直に現状を吐露しているけど、面会を要求してくるのは怪しいな。依頼内容を説明せず直接プロ棋士に会いたがるなんてインターネット上ではありえない。待てよ、この DM の1行目、パエトーン、僕たちこのアカウントでパエトーンと名乗ったことは一度もないはずだ。どうしてこの人は知っているんだ。マスター、依頼人からもう一通 DM が届きました。報酬の 20% を前金として振り込んだ。こいつは心ばかりの誠意ってやつだ。マジに頼んだからな。インターネットのアカウント、リン、面会というのは罠かもしれない。この依頼は断っておかないか。お金か命かなんて二択を天秤にかけるのはやめよう。やっぱり前金を依頼人に返すようフェアリーに言ってくれないか。かしこまりました、マスター。振り込まれた金額は先月のインターネットにおける総収入の 1.1 倍に相当します。本当に返金しますか。待ってくれ、先月のインターネットにおける総収入の 1.1 倍です。お兄ちゃん、やっぱり私が行ってこようか。だってほら、ほらこら、お金か命かの二択はやめようって言ったばかりだろ。けど君がどうしてもと言うなら、明日の朝ランニングするふりでもしてこっそり様子を見てきたらどうかな。そろそろ約束の時間だ。準備はできてるかい。安心して、心の準備はできてるから。我が家のためだと思えばこのくらいのリスク。そんな風に言われたら君を行かせたことを。気をつけて行ってらっしゃい。何かあれば僕とフェアリーがいつでも君をサポート。もしもし、リン、聞こえる？ついてたら。なんか怪しい人が独り言を言ってる。あの体の大きな彼のことだね。近くに行って何と言っているのか聞いてみよう。畜生、兄弟、俺は本当に。いやいや、男の辞書には勇往邁進の4文字しかねえんだ。辞書にしちゃえらく内容が乏しい気もするが。ああ、うだぐだ考えたって始まんねえ。こんなもん正々堂々ぶつかってなんぼだろうが。兄弟、確かにちょっと怪しいね。怪しい人独り言で検索中。マスター、これらのキーワードはコーナー H 棚3番号16-5にあるビデオテープの内容と酷似しています。コーナー H、 あの棚にあるのはキュー文明のホラー映画だったはずだ。
僕たち兄弟はあまり興味がなくて敬遠してたけど。映画のタイトルはサイコホラー明け方の怪異。多重人格の凶悪犯が助けを請うふりをして数多くの被害者を罠にかける物語です。被害者を追い詰めた凶悪犯は毎回底抜けに明るい声とは裏腹におぞましさをはらんだお決まりのセリフを口にします。よう見つけたぜ。よっ、ジョーちゃん、そんな物騒なもん振り回したら危ねえだろうが。悪い悪い、通話が終わるまで待ちゃよかったね。けどよ、お前があのパエトーンなんだ。んこの人どこかで見たような。そうだ、昨日のボンプは知っているにゲスト出演していた白木重工の安藤さんじゃないか。ああ、白木重工の安藤だ。面が割れてんなら話は早い。バイトン、初っ端からこんな風に会うのは筋が通らねえかもしんねえが、送った通り我が所は今崖っぷちに立たされてんだ。事情が事情だけに部外者に正体を知られるわけにもいかねえ。これは俺らなりに考えた結果だ。いっそのことガチンコでお互い秘密を握っちまうのが安全だってな。すまねえが分かってもらいて。なるほど、それも一理。でも依頼の話をする前にこっちの質問に答えて。あのアカウントが私たちのものだってどこで知ったの？はっ、そいつは言えねえな。ただ情報提供者は胸を叩いて保証したぜ。あれが間違いなく名だたるパエトーンのアカウントだってな。腕前はもちろん人間としても大したやつだとよ。あのニコにそれほどの評価をもらえるなんて恐縮だね。なんだよ、えらく謙遜するじゃねえか。待って、なんでジャトヤの紹介だってバレてんだ。十中八九ニコから漏れてたと思ってたけど、やっぱりか。情報源について口止めしたってことは見返りをもらったことを僕たちに隠したかったのかな。それはさておき、今は本題に集中しよう。安藤さん、白木重工は一体僕たちにな。引き受けてくれんのか。そいつはよかった。来いよ、今すぐ現場まで案内してやる。依頼の件はうちの社長が直々に説明してやっからよ。今から？まだ明け方なのに眠くないの？そもそも今回の待ち合わせ時間だって妙に早いよね。あん？これで早いって？工事現場ならとっくに仕事を始めてる時間だろうが。安藤さん、こっちも仕事で出かけるんだから準備は必要だ。妹と一緒にうちの駐車場の近くで待っててくれないか。準備が整ったらうちの妹が現場まで運転するよ。おう、まあいいだろう。それじゃお言葉に甘える。Ich habe eine neue Gegend. Auf zur Baustelle. Mo, zu kuse.
社長はすぐそこだ。まだ若いが百獣の王って感じだからね。存分に緊張しな。しなくていいじゃないんだ。どいてー走る。おい、なんだこりゃ。キミコアンド絶賛点検中だよ。そのまま待ってて。怖がらないで、ただのファイアウォールだよ。全然痛くない。やべえ。終わったか。悪い、遅くなった。これが百獣の王、白銀重工のボス？あ、はじめまして。ああ、これはこれは、プロキシさんについてこそ申し訳ない。社長と待っていたところだ。え？じゃあ、あなたは…何すんだ、グレイス、おろせ。こちらが我が社の社長だ。おろせってんだろ。白銀重工社長のクレタ・ベロボーグだ。よう、パエトン。みっともねえとこを見せちまったな。うちへの信頼が揺らいでねえといいが。安藤から連絡は来てる。お前ほどのできるプロ棋士が力を貸してくれると聞いて、みんな内心ホッとしてたとこだ。それでオタクも安藤から聞いてるかもしれねえが、うちは最近地下鉄工事の請負を勝ち取ったんだ。これが敵のしつこい妨害のせいでなかなか手こずっててな。ああ、社長、プロ棋士さんの前であいつらを敵呼ばわりするのはどうなんだ。おい、ベン、甘えたこと抜かしてんじゃねえぞ。あのクソ野郎どもはこれまでも散々汚ねえ真似をしてきただろう。あんな奴らに気使うことはねえ。それにね、依頼を受けた瞬間からプロ棋士は俺らの兄弟になったんだ。兄弟に隠し事はしねえ。安藤さんの言う通りだよ。これから手を組むんだから、私のことは兄弟。それか、おお、いいこと言ってくれるじゃねえか、プロ棋士。そのだ、我が社は機械製造と建設業をやっている、いわゆる新興企業だが、近頃は業界でもある程度業績を上げていて、それが地下鉄改修プロジェクトの請負につなが、それ以来俺たちは財力のある大手競合他社にとって目の上のコブになった。奴らは未だにプロジェクトの請負を虎視眈々と狙っている。俺たちがビジョンのようにスキャンダルで失脚するのを待ってる。奴らは手始めに銀行を買収し、我が社に低金利で融資するのをやめさせた。次にチンピラを送り込んできて工事現場をめちゃくちゃにした。その後建築確認済証と消防同意の審査をあの手この手で妨害したり、テレビ番組で小細工を仕掛けたりだな。よりにもよってそんな時期にうちの工事現場で事故が起こったんだ。先週、子供たちが3代もフォローの中で行方…待て、グレイス。その言い方だとお客さんに誤解されるぞ。プロ棋士さん、うちの会社が独自開発したフォロー用知能重工業機械は知ってるよな。
ビで言ってた気がする。じゃあ子供ってもしかして機械のこと？そう、ホローの中でも長時間安全に作業のできる知能ある重機、あの子たちこそが白銀重工のコアコンピタンスなのさ。エーテル侵食に耐えうる性能はもちろん、あの子たちはその知能も特別だ。フォロー内の環境に合わせて自律的に作業ができる上、さらに特製の言語モジュールを搭載しているから音声対話も何のその。あの子たちはずっと私が世話をしてきた。メンテナンスやアップグレード、そもそもプロトタイプの技術を土台に各職種の需要に応じた改良をして、あの子たちを作り出したのも私さ。私にとっては我が子も同然なんだ。それが数日前、論理コアを更新してあげた直後のことさ。フォローの中で作業をしていた3代の子供たちが指令を無視して自分の意思でフォローの深部に入っていってしまった。以来戻ってこないんだ。まさか論理コアが故障したとか？原因はわからない。実際フォロー内作業に携わる企業にとってチップの故障やエーテルの侵食なんて日常茶飯事なのさ。ただそれが今の白銀重工となれば、揚げ足取りには格好の材料だ。知能重機の性能は十分だったと思うけどな。わざわざ更新する必要あった？あいつの残したコードを論理コアに組み込みさえしなきゃ今頃こんなことには。待って、おちびちゃん、まだチップの不具合だと決まったわけじゃないよ。それに美しくたくましい機械にはそのボディにふさわしい魂が必要なんだ。知能機械の開発に携わる会社の社長としてそうは思わない？魂がどうのなんつうのは私の知ったことか。社長だからこそ機械をただの資産として見なきゃいけねえんだろうが。あんなバカ高え知能機械をなくしたら大損だ。敵の問題があろうがなかろうが見つけるに越したことはねえんだよ。そういうわけだ、プロ騎士。行方不明の重機3台を捜索するためにフォローの奥までガイドがいる。これがうちらの依頼だ。うち2台の位置はざっくりだが当たりがついてる。他に知りたいことがあればグレースや安藤に聞いてくれ。Scheiße, hat die einen Vorbau.
Ich möchte sie definitiv wieder im Team haben. What?
Okay. Thomas. Noch was.
aber noch mal Notizen aufzukaufen, weil ich glaube, ich habe irgendwas übersehen. Der einzige Turm, der mich zum mittleren Plot führen würde. Okay.
Ah, er ist auf Stufe 30. Ich muss die Teile hier fertig machen, da kriege ich die nächste Belohnung. Ich weiß, was Sie meinen. Ah, das ist hier schon Stufe 36, was läuft mit dem? Ist hier schon auf Stufe 40. Hat schon einfach mal fast 10 Level über mir. Gut. Dann für heute reicht es definitiv. Wir hören uns dann morgen wieder. Ich wünsche euch einen schönen Abend und man sieht sich.
Thank you.